都会に疲れた男が一人、今日も電車に揺られてこの地に降り立つ。心を癒す風景と気持ちを満たす地元飯、そんな彼の日常の中の非日常を誰が呼んだか、日本旅ごはん。今回、地域おこし協力隊中内さんの案内でやってきたのは住宅街。ここに何があるというのだろうか。あわら市には浦蘭というあわら三国エリア その地域 の食や歴史や文化といったそういった特色をその体験プログラムにしたイベントがありまして、今日はその中の一つであるタコ作りがこの先でできますので紹介させていただきます。地域の魅力を再発見するプログラム、うららんでは、さまざまな体験交流型イベントが行われており、今日はその中の一つである、たこ作りを手作り工房富士で体験できるようだ。今日、たこ作りを教えていただく手作り工房富士の藤川さんです。今日はお願いします。はい、こちらこそよろしくお願いします。今日はどういったものを作らせていただけるんでしょうか。そうですね。ダイヤタコってこういう感じのダイヤ型ですか、はい、これはひな型僕が作ってあるので、はい、うん、簡単にもう早く作れる、うん、はい、タコには大きく分けて和紙などから構成される和ダコとビニールなどさまざまな素材で構成される洋ダコがあり、今日はナイロン素材を使用した洋ダコを作る。ダイヤタコっていうのは小さい子供さんでも作れます。これがタコの、まあ、原点になりますかね、で一番作りやすいです。はい、で一番改造 しやすいです、カスタム自分のもうほっとの世界に一つだけのタコっていうかね、まあそれはまあ体験していただいての結果になります。わ、はい、かりました、はい、じゃあ早速お願いします。はい、はい、まっすぐね、まずはナイロン素材をダイヤ型にカットしていく。まっすぐ切るだけなのだが難しい、慣れない作業だと意外に難しい。さすがやね。次に切ったナイロン素材をテープで固定してタコの顔となる絵を描いていく。おお、中内さんはハピリューですか。私は何を描こうか、せっかくなのでアワラに関するものにしよう。絵が描けたら骨組みを作っていく。一つ一つ丁寧に教えてくれるので迷わず作業を進めることができる、はい、丸いのを下にすると今度はこういう後でこう上半角って角度を曲げるときに曲がりすぎてしまうね。この上を先でしょ、こんな感じで、でまた裏返して、はい、初めての人でもうまく飛ばせるように糸を張るなどの細かな調整をしてもらえるのはありがたい。穴を開けます。ここが一番肝心、上に穴を開けるか下に穴を開けるか、上と下でいきます。手作りのタコって結構面白いでしょ。中入れてまたこっち通してここに輪っか通すだけ、これだけ、あとはもう風が仕事してくれます。作業開始からおよそ1時間、ついに完成。タコを揚げることはもちろんだが、手作りしていく工程がこんなに面白いとは思わなかった。
あ、今日はうまいことできましたね。まあこの次もまた遊びに来てくださいよ。はい、またお願いします。今日は本当にありがとうございました。どうこちらこそ。タコ作りの間に夜も更けてしまったので、今日は一泊して明日どこかで飯にしよう。今回の旅ご飯は村カフェトキというお店。へえ、一軒家をそのままカフェにしたちょっと変わったお店だ。さて、気になるメニューは玄米やルイボスティーなど体に良さそうだな。最近健康に気を使い始めた私にはとても嬉しい。はい、ご注文お決まりですか？孫は優しいランチの飲み物セットをください。はい、お飲み物何にされますか？オリジナルブレンドコーヒーをお願いします。はい、承知いたしました。では少々お待ちください。店内には子供が遊べるスペースが用意されている。これは子連れのお母さんがほっと一息つける空間を作りたい、お客さんたちが世代を超えて交流できる場にしたいという思いから作られているそうだ。キッチンからはいい香りが漂ってきました。はい、お待たせいたしました。こちら孫は優しいランチです。ゆっくりどうぞ。孫は優しいとは、豆、ごま、わかめ、野菜、魚、しいたけ、芋、酵素の頭文字でオーガニック野菜を使用し体を元気にという思いが込められている。メインのコロッケが気になるが、ん？中身はかぼちゃか。カレーの風味が効いていて、これは箸が進む。オクラやつるむらさきの入ったナムルもうまい。ごま油の香りがさらに食欲をかきたててくれる。味噌汁は具材が多いが、とろみがついていて優しくまとめてくれている。なるほど、モロヘイヤから来ているのか。食材だけ見ると素朴なのだが、一つ一つのおかずに特徴があり、それぞれに満足感を得ることができるとは恐れ入った。ランチの後はコーヒーをいただきながらゆっくり過ごす。一見普通の家に見えるような場所で面白い体験をすることができた、いい旅でした。地元で愛される場所、人、飯。ありきたりな旅では出会えない、そんな日常の中の非日常。誰が呼んだか、旅ご飯。今日もごちそうさまでした。